こんにちは、ごまおです。本日はキャッシュレスニュース2019年10月というタイトルでお話しさせていただきたいと思います。早速ね、10月1日から、消費税増税が始まりましたので、キャッシュレスのニュースね、かなり、気になる方いらっしゃると思いますので、そのことについて、少しだけね、ちょっとニュースピックアップしてお話しさせていただきたいと思います。簡単にね、この動画を作っているごまの経歴ですけども、うつ病で1年間ね、休職したという経緯がありますけれども、その間、節約、資産運用、副収入などね、お金の問題をね、考え抜きまして解決した結果、自信を持つことができまして、復職できたという経緯があります。楽天経済圏、キャッシュ、スマホ決済アプリなんかを得意としておりまして、年間6万ポイントをゲットしたという実績があります。ブログ電子書籍で情報発信しているという次第でございます。はい、早速ね、本日のキャッシュレスニュースのラインナップです。10月1日からね、消費税増税開始ということでね、このことをね、サクッとおさらいしまして、キャッシュレスポイント還元事業っていうのがね、始まるので、キャッシュレス決済をね、することによって、その増税分の、ちょっと負担を少し回避することができるっていうね、そんな仕組みがありますよってこともちょっとお伝えしながら、早速ね、そのキャッシュレス決済も、実はちょっとシステム障害みたいなことがね、起こり始めましたよっていうこともニュースとしてありますので、それもお伝えしていこうかなと思います。あとはね、こちらも、システム障害みたいな感じなんですけど、ユニクロと、ペイペイ、コラボと言いますかね。ユニクロでもペイペイで決済ができるようになったんですけども、その時に、ヒートテック、1枚無料で、ゲットできますよ、みたいな、アプリのクーポンがあったんですけども、それがね、ちょっとサーバーダウンのため使えなくなったりとか、そういうトラブルもありましたので、そのお話ししたいと思います。まずはですね、これですね、キャッシュレス、ポイント還元事業が始まりまして、というお話ですね。2019年10月1日からですね、消費税 10% がまずスタートしたというのがありまして、それに伴って、消費者ポイント還元っていうのもスタートします。現金で支払っていては何も恩恵は受けられないんだよっていうお話ですね。これがね、注意しなきゃいけないポイントは、キャッシュレス決済、じゃないと、ポイント還元発生しませんよというお話ですね。クレジットカードとかデビットカード、あとスマホ決済アプリも対象ですし、あと電子マネーね、交通系の IC カード、スイカとか、あとは楽天エリーとかね、そういうものもありますよね。そういうものでも、決済に関しては、ポイント還元がありますよというお話です。ただね、業種によってポイント還元率違うってことも押さえておきましょう。中小企業とかね、個人経営、小売り、飲食、宿泊なんかはポイント還元率がね、5% もらえます。というのはね、ということは、消費税がね、プラス 2% アップしたのに 5% 返ってくるっていうことは実質お得なわけですよね。もうこれはキャッシュレス決済を、ね、使わない手はないっていう感じですね。で、もう一つ、コンビニ、外食、ガソリンスタンドなど大手チェーンですね。これは 2% 還元にとどまりますね。ただ、2% アップに対して 2% 還元もらえるということでね、これね、キャッシュレス決済使えばトントンになるということで、ぜひお得なんで、これは使ってほしいというところですね。で、それ以外の店舗ね、スーパーとか百貨店、病院などは還元がない、還元がないところもあるってことだけ、注意しておいてください。必ずね、キャッシュレス決済だから必ず、ポイントもらえるわけではないということですね。で、このね、ポイントの、もらい方、どんな感じになってるかっていうと、基本的には、そのキャッシュレス決済で本来もらえるはずのポイントが、上乗せされてもらえるみたいな感じですね。例えば楽天カードっていうクレジットカードですね。で、決済すれば、普段はその楽天スーパーポイントのポイント還元という形で、普通の街でのお買い物だったら 1% ポイント還元でもらえますよね。その 1% の還元プラスアルファで、このポイント、消費者ポイント還元の分がゲットできるということですね。コンビニなんかだったらプラス 2% なんで、楽天カードで払えば本来の 1% プラスこの
消費者ポイント還元分の 2%、 合わせて 3% の楽天ポイントがポイント還元されるというね、そういう仕組みになっております。はい、そんなね、お得な決済方法が始まるという中で、早速システム障害が、ね、起こりましたね。コンビニのミニストップさんでね、10月1日の、まあ、その本当にスタート時の0時からね、3時、まあ、深夜ですけれども、この期間にですね、料金を多く取られてしまうというシステム障害が発生してしまいました。ちょっとね、原因は不明だったみたいなんですけれども、まあね、ちょっといろんな複雑な、ね、システムが動くことになりますからね、まあ、軽減税率が適用されているものはね、8% のままだし、そうでないものは普通に 10% になってしまいますし、でさらにそのキャッシュレス決済に関してはポイント還元がね、発生するっていうね、そういういろんなシステムがね、まあ、稼働するっていう時間帯だったね、まあ、何かしらのこうトラブルが発生したんだと思います。その、ね、レジとかの、ね、機能ですけれども、それでね、まあちょっとうまく決済されなかったり、まあ、取り料金を多く取られるっていうのは、まあ後で返してもらえるんでしょうけど、まあ取られた方にとってはね、あんまり気分のいいものではないですよね。でそういうことがまあ起こってしまったと。でまあね、その多く取られるとかいうね、障害はまあこのリース以外にはほとんど聞かれてこないですけども、まあ今後ね、これからキャッシュレス決済のね、ポイント還元に対応できるようなものを導入するっていう、ね、そういうあの事業者さんも今いらっしゃるのでね、10月1日に間に合わなかった人もいますので、これからも、こういうものが、こういうシステム障害的なことが発生する可能性は、まあ、ゼロではないということは認識しておきましょう。で最後にですね、このユニクロペイペイ決済のサーバーダウンかというのがね、こちらもありましたね。これペイペイをね、ついにユニクロでもね、使えるようになったんですけれども、スマホアプリですよね、スマホ決済アプリのペイペイ。非常にね、クーポンとか、ポイント還元多いので、もう使われてる方多いと思うんですよ、ペイペイ。で、ユニクロでね、大人気商品のヒートテック。これを、まあ、1枚買うともう1枚無料になるっていうね、クーポンが、付与されたんですけれども、これがね、まあ、10月4日からキャンペーン開始で、まあ、翌日ね、10月5日がまあ土曜日だったんで、多分土曜日なんで、お休みの人多くて、みんなユニクロにこれ使いにね、買いに行った人多かったはずなんですよ。だそうなってくると、まあ、利用者が多くて、多分サーバーに相当の負荷がかかったんだと思います。最初はね、普通に、クーポン見せて、1枚無料っていうのが簡単にできてたと思うんですけども、途中からね、やっぱり、全国でね、そのシステム使ってましたんで、ちょっとうまく決済ができなかったり、クーポンが使えなかったりみたいなことが起こったようです。で、ちょっとトラブルがあってね、なかなか、レジも進まないで、待たされる人も多くて、で、すごい文句言う人も多いみたいなね、ことになってしまって、まあ、店員さんは本当に大変だったと思います。店員さんね、何も悪くないんで、ね、システムのトラブルですから、ぜひね、お客さんもね、まあ、そういうこういうトラブルがあるんだと理解していただいて、いただければと思います。で、ごまはね、10月6日日曜日のにね、まあ、ちょっと土曜日出かけられなかったんで、日曜日に出かけて、ユニクロ行ってみました。でね、まあ、その時はまあそんなに並んでなかったんで、普通に行って、まあ、ペイペイ使って、ユニクロのアプリも使ったんですけど、でクーポン取って、で、見事、ヒートテック1枚買って2枚ゲットできましたね。実質まあ1000円分ぐらいのね、クーポンもらったのと同じですよね。まあ、ちょうどね、昔買ったヒートテックボロボロになってるんで、まあ、買い替えたって感じですけどね。まあ、こういうキャンペーンうまく使えればね、お得に決済できるので、まあ、素晴らしいかなと思いますね。で、まあ、気づいたんですけど、ね、今ユニクロって無人レジがありますね。自動的に自分でね、バーコード読み取って、多分決済するっていうシステムなんですけども、そういうのが導入されてますけども、PayPayで払うときはそうじゃなくて、普通に店員さんがいる友人のレジの方に行かなきゃいけなかったっていう、だからね、ちょっと並ばなきゃいけないかったっていうのがありますね。まあ、そこら辺ね、まあ、よしあしあるなと。自分でね、
もうパパパッと済ませたいって人は無人レジって、まあクレジットカードとかでね、払うのがいいかなと思いますけれども、まだね、ちょっとPayPay とかの、スマホ決済アプリが使いにくいっていうか、状況であるっていうのは、まあしょうがないかなって感じですね。PayPay だけじゃなくて、ユニクロの LINEPay も使えるようになってましたね。ぜひね、そういうね、決済法をうまく使って、日用品使う、買うときにね、ポイント還元、がっぽり、得て、欲しいと思いますね。消費税アップに負けないように、自分で対処していただければと思います。はい、以上が今月のね、キャッシュレスニュースでしたね。こんな感じでね、キャッシュレスのお得な情報とか、最新情報、最新ニュースをね、伝えていければと思っております。ブログ、ツイッター、電子書籍、YouTube でね、どんどん発信していこうと思ってます。ぜひね、この動画面白かったと思ったら、チャンネル登録だったり、いいね、コメントいただければ、とっても嬉しいです。最後まで見てくれてありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。